皆さんこんにちは。私たちがフリソエティーンズです。はい、ソブセイカです。ネイタピです。ナイナオです。よろしくお願いします。はい、お願いします。今回は今インスタで話題のポテチ映えをやっていこうと思うんですが、はい、ただ普通にやるだけじゃつまらないので、はい、私たちはこんなものを用意しました。てれーん、寿司三昧何が言うのダメや。はい、これらを使って私たちが自撮りをね、やっていきたいなって思ってます。はい、いろんなものがあります。プチプチが3種類あって、ポテチの何も入手ない。これがサランラップ、透明のとブルーとイエローとラムネの袋も使います。家にあるものでできちゃうね。はい、それではやっていきたいと思います。はーい、レッツゴー、レッツゴー、振袖ティーンズ。じゃあ最初にポテチ自撮りをやっていこう。これね、やっていこう。姉ちゃんからいこう。入んないよ、顔入りきんない。もうちょっと遠くからこうなるか。入った、こういう手玉みたいな顔してる、かわいい。どういうことそれ。あ、いい感じ。ちょっとさ、ちょっと待って、なんかさ、なんか違うんだけど、これなんかこれなんか同化してるよね。トーマスみたい、トーマス。これハートにすれば可愛いね。ボールバー来た、来たんじゃない、来たんじゃない、来たんじゃない。入ってない。誰も入らないよ。入らない、ね、ちょっとやばい。普通の丸でいこう。おお、いい感じ。え、かわいい。いい感じ。めっかわ。そう、うん、ありがとう。いいえ。いい感じ。ね、これ、なんでバズってんの。わからん。サブハメよ。じゃない、持ってるから。指どっち打つの、バット。いけてる？合ってる。なんか上手くない？かわいいんだけど。めっちゃかわいい。なんか違くない？なんか上手いんだけど、なんか違う。なんか違うぞ。かわいいからか。かわいい、かわいい、面白いね、なんか、うん、ね、違うの使ってみる、うん、あっさりしてるサランラップとか使ってみる。青がいいね。吸ってるのかな。カメラにつけるね、くしゃくしゃみたいなやつやつ。カメラにソーシャルディスタンス。こっち口な、口か、目隠してみて。ラップで歪んでる。なんで難しいんだけど、ほんとだ、歪んでる。カメラは20にすればいいのかな。20ぐらいじゃない。もう一回てみよう。かわいい。あ、いい感じ。めっちゃ可愛くない。いい感じ。良さげ、はい、ね、サボン玉みたいな、ね、はい、うん、確かに確かに、可愛い。黄色もやる。いいよ。また歌い出したよ。タオル、学習発表会とかこういうのなんかありそう、使ってそう。なんか言ってよ。あれみたいだね、振り袖着る前にさ、そういうやつあるね。難しいね、これ。森の困る瓶みたいな、ね、難しいわ。こういうフィルターあるよね、TikTok に。うん、あるあるある。キラキラのやつ、かわいいね、みたい。うち、遠いね。まあいいんじゃない、それはそれで。味じゃね、いいよ。取られる側、いきます。かわいい、クソかわいい。いい感じ、いい感じ。すごいすごい。いくよ。はい。なんか遠い。レータペット。やっぱ近い方がいいね。うん、ラムネ使ってみる。何？食べたい。種類色。ピンク？濃い。可愛い。いいかも。持ってる？持ってるよ。なんか今日感情があるよね。あるあるある。今日笑い方やばかったもん。そんな感じだった。ああ。結構笑ってるそれ。本当？怖い。ラムネが入ってた袋を使って取っていこうと思います。なんかな、あ、なってる。あ、すごい。え、あ、あ、あ。
ぼやけてるけど、かわいい。ゆるたんぼやぼや感じ、ぼやぼやな。かわいい。ガラ入りにしたよ。ガラ入りかわいいかも。ガラ入りかわいい。え、かわいい。え、これかわいいよ。え、ほんとだ。縦にシャッシャッシャッってなってる。ぼやけてるし、絵も。ね。かわいい。これめっちゃ良かった。おしゃれだよね。おしゃれですね。おしゃれです。おしゃれです。おしゃれです。これが一番いいかもない。ね。うん、はい、こんな感じで撮ってみました。はい。はい。多分一番可愛かったのラムネかな。最初のやつが一番可愛かったです。そのラムネの写真がこちらです。パン。他に撮った写真はジョイフルエリさんのインスタのアカウントに載ってるので皆さんぜひチェックしてください。見てねー。はい、あとこれはなんか自撮りじゃなくてたどりの方がやりやすかったね。やりやすいので皆さん友達と一緒にやってみてください。はい、やってみてください。ジョイフルエリ、携帯にラップをつけたらちょっとあんまりうまく撮れなかったのでカメラにラップをつけてエンディングを撮りたいと思います。はい、いい感じ。すごい。カメラでもできるので、うん、ぜひ公園とかでやってみてください。楽しいかもね。そっちの方が楽だよ、うん、多分携帯でこうやってやるより、うん、ね、確かにおしゃれな感じに撮れると思う。私たちフリソデティーンズはジェイフルエリさんのフリソデを着ながらトレンド情報をお届けしたりいろんなことに挑戦していきたいと思ってますので、私たちにやってほしいことなどあればコメント欄にコメントお願いします。お願いします。毎週金曜夜18時にアップしてるのでぜひチェックしてみてください。高評価チャンネル登録よろしくお願いします。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。バトルをやっていきたいと思います。イエーイ。私はどうだい。いい感じですよ。いい感じ。勝てそう。まあまあまあ、ちょっと難しいかな。5000円だもんね。